カオルクレポーターの安富です。香川県在住40年以上の先輩ホテルマンがおすすめ高松で人気のお店をご紹介します。今回はシードラゴンさんです。ホテルカオルク L ステージ高松からは徒歩2分、エクストレイン高松からは徒歩7分です。今回はおすすめのカラフルチキンサラダをご紹介します。はい、安田さん。はい。今日はランチです。お、ランチですね。もう、はい。もう、すごい目の前にあるんでね、もう気になっちゃいますよ、ね。そうですね。はい。今日は丸ヶ谷町ドームの、はい、シードラゴンさんにお邪魔してます。いや、本当に、すごいおしゃれなところで。で、ね、その中ね、やっぱりランチの中でも、まあ、いろいろランチ種類あるんですけれども、はい、サラダ好きですよね。サラダ好きです。はい。はい、今日はサラダに特化したね、カラフルチキン、サラダっていうランチがありまして、すごい、もう名前からしてもう楽しみですね、これカップルで、はい、めちゃめちゃね、まあ、メインはねサラダなんですけれども、うん、季節のポタージュスープと、うん、あとパン、バケットがねついてる、はい、ランチで非常にね女性の方に人気があるということなので、あ、絶対そうですよね、はい、今日はぜひ食べてもらいたいなと思って、はい、ありがとうございます。はい、お邪魔しました。じゃ早速よかったら食べてください。もういいんですか？はい、いいですよ。ありがとうございます。目の前にね置いてるんでめっちゃ気になってそうなんで、そうですよね、はい、こんな美味しそうなのがずっと目の前に置いてたら、やっぱりかぼちゃ、私かぼちゃ好きなんで、かぼちゃいただきます。はい、うん、うん、美味しいですね。うん、なんか素材サラダのもそのような新鮮な味が伝わってきます、ね。うんうん、やっぱりこちらシードラゴンさんですね、地元の素材にできるだけこだわっていらっしゃるということなので。そうなんですね、はい、めちゃくちゃ美味しいですね。もちろんもうそのさぬきのね味が楽しめると、うん、新鮮な状態で楽しめる。そうですね、こんなにたっぷり、うんうん、これサラダにもねすごい生かされているという。ちなみにドレッシングって何味なんですか？ドレッシングは、なんかさっぱりして味噌、正解ですやりますねこれもね実は県産なんですけど、うん、白味噌を使った和風ドレッシングということで、珍しいですね。はい、珍しいんですけど非常にね野菜に合う、はい、本当に合いますね、はい、本当にそのサラダだけでもバリバリ食べれるような、バリバリ食べれますね、はい、しかもやっぱ体にもいいし新鮮な野菜なんで、どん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 いろんな野菜楽しめるから楽しいですね。チキンもいらなくてすいません、チキンまだ食べてなかった、はい、チキンも食べてくださいね、はい、うん、あ、柔らかい、本当に、これ普通のランチについてるサラダもね、プラスでこのチキンサラダに変えることができる。あ、そうなんですか、はい、いいですね。絶対女性の方とか野菜好きな方とかもうたっぷり食べれるから、めっちゃ美味しいです、このドレッシングも、ね、はい、しかもこのおしゃれな雰囲気の中でね、こうなんかサラダとか食べてるとなんか、あれですね、めっちゃいい気分になりますね癒されるというか、はい、もしよかったらねスープとかも、あ、はい、あったかいスープ。そうですね、あったかいうちに、はい、今日はね、ごぼうのポタージュらしいです。新ごぼう、新ごぼう、はい、いただきます。はい、わあ、そう、あ、すごい優しい味ですね、もう、ごぼうもこう味わえるっていうか、あ、じゃああんまりこうごぼうが強くなく、そうです、もうふわっとした感じ、すごいまろやかに美味しくごぼうが、はい、そう、このスープもねすごいおしゃれですよね、おしゃれですね、もう、ここに来たらすごい美味しいものを食べて、おしゃれな空間でいい気分ちょっと今日いつもより輝いてますねそんなことはないですけど、そんなことない、はい、バケットもついてるんでね、よかったらパンも食べてみてください。はい。あ、絶対美味しいですね。パリパリで。いい音ですね。いい音です。聞こえますか？サクサク。パリ
パリサクサク、中ふわふわ、おう、うんうん、美味しいやつですね。美味しいですね。やっぱスープと合いますよね、パンって。ドレッシングが本当に美味しい、ね、うん、なんかね、でも味噌のドレッシングって美味しそうですね、うんうん、体にも良さそう。あ、本当、うんうんうん、これすごい、これも健康ですよ、今日健康ですね、はい、うん、本当に今日一日健康です、うん、罪悪感なく一回食べれるい, やいつもいっぱい食べてる。いや、そうですけど罪悪感あるんですか。ないです。ごちそうさまでした。どうでした、安部さん、シードワゴンさんのランチは。そうですね、もう本当に野菜たっぷりで、もうドレッシングも美味しいし、もうごぼうのスープもすごいパンとも合うし、すごい優しい味で、なんかもう満たされましたね、気持ちもお腹も。幸せそうです。幸せそうですね。じゃあ、美味しいご料理を作っていただいた、まあ、秘密というか。あ、そうですね。はい、お店の方にぜひインタビューをさせていただこうかと思いますので。はい。はい、そちらお願いします。はい。では、インタビュー行ってきます。合ってますかね。ちょっと近く。60点。頑張ります。はい、じゃあ、ごちそうさまでした。ありがとうございます。はい、本当に美味しかったです。はい。で、たくさん、今回食べさせていただいたんですけども、食材のこだわりなどありますか？一応、香川県産のものを使う、地のものを使うっていうので、お野菜から、その調味料とかも。一応こだわってはさせていただいてるんですけど、しかもコロナでね、やっぱり地元の農家さんも困ってるのもあって、うん、まあ、より一層地元のものを使うとはしてます。あ、そうなんですね、はい、わかりました、ありがとうございます、はい、であとですね、今回いただいたカラフルチキンサラダ、もうあちらもサラダの野菜たっぷりで、はいはい、こちら何種類ですね、サラダもあったのかなと思います、ね、うん、野菜の種類だけでもう25種類ぐらいは入ってるかと思うんで、まあ、一応なんかレタスとかね、いろんなものを入れたら細かく計算したら25種類と、あと豆も入ってたと思うんですけど、そうですね、豆も3、4種類ぐらいの豆を、もう豆だけで3、4種類も、 それはもうたっぷりですね。で、あと最後なんですけど、はい、パスタ、夜パスタのですね、はい、火付け役とお聞きしたんですけども、その夜パスタをやられるようになったきっかけなどありましたら、はい、ぜひ教えていただきたい。そうですね、やはりなんか香川県はやっぱうどんが分なんで、まあ、飲んだ後締めとかにはうどんになるので、でもうどんがあるならパスタもありきかなって言って、25年ぐらい前なんですけど、からも夜パスタっていうのをやり始めたんですけど、まあ、まあ最初なかなか定着ね、やっぱりうどんには負けるんで、だけどやっぱりね、皆さんやっぱうどんじゃなくてこってりしたものもっていうので定着してではくれたかなとは思うんですけど、はい、そういう道のりがあって今、そうですね、そうなんですね。ありがとうございます。でも本当に今回美味しかったです、ありがとうございます、ごちそうさまでした。はい、では、カールクチャンネルではこれからもたくさんの情報をお届けしますので、ぜひ見てください。お願いします。高松市にお越しの際にはホテルカワルクエルステージ高松とエクストリーン高松をぜひご利用ください。ご宿泊のご予約は概要欄から簡単に行えます。皆様のお越しをお待ちしております。顔認証される、そう、ガチえされないじゃん、資格はついた。もう大丈夫かな。もういいかな。